YouTube をご覧の皆さん、こんばんは。ミキハウスの野田さつきです。10エッセンシャルズ、なくてはならない10個のアイテムを紹介していきたいと思います。1つ目はこちら、グリップです。エイムグリップの2を使ってて、自分は斜めになってるんですよね。親指方向にすごい押しやすくて力も乗るグリップなので、結構自分は好きですね。なんか逃げちゃうんで、こっち側に親指にちゃんと塗ってくれるんで、このグリップは重宝してます。2個目はこちらです。渋谷さんのリカーブプロのサイトで、自分の名前が入ってるんですけど、多分見えないと思うんですけど、7月末に東京の夢の島であった渋谷クラシックっていうのに出た時に優勝して名前入りで作ってもらったやつです。で、ここのロゴも金色で、あとネジの部分、こう止めるネジの部分も金色のロゴで作ってもらって、特別仕様で作ってもらいました。3つ目はこちら、これはウィンのハンドルです。色が特注で作ってもらってて、 ATFX の緑のマットがあるんですけど、それのグロッシーでお願いして、すごくこの色が今すごく気に入ってて、この色頼んでよかったなって思ってます。これの前が白だったんで、ちょっと気分転換じゃないですけど、アジア競技大会の代表で選ばれて、それで特注で作っていただいたハンドルです。やっぱこれ色いいですよね、この渋さ。わかります？この渋さ。この緑。ターキーグリーン。ターキーグリーンです。4つ目は、こちら。エアホースワンです。エアホースワンを吐き出したのは、大学に入ってからなんですけど、練習でも試合でも普段の私生活でもエアフォースワン履いてて、ペイズリー柄が入ってるんですけど、練習とか試合で履いてるのは真っ白のもうドノーマルのエアフォースワン履いてて、平べったいんで、ここがすごい体重前後にいかなくて安定するし、自分は結構アーチェリーするときはエアフォースワンおすすめしたいと思います。去年はアディダスを履いてた。本当ですね。5つ目はこちら、コラントッテです。コラントッテつけ出したのも大学入ってからなんですけど、時期になってて結構肩こりとか首周り、これつけてたらだいぶ楽で、首とか肩とかが、なんでこれは自分は今欠かせない、年中ずっとつけてるんで、寝る時もつけてるんで、これは今自分にとって欠かせない一つのアイテムです。すごいきっかけがあって、最初はつけたいコラントってつけたいみたいな、でそっからずっとつけてますね。なんかちゃんと効果があるとか最初信じてなかったんですけど、ちゃんと効果ありました。6個目はこちら、こちらバンダナです。これ突き出したのが去年の夏なんですけど、自分すっごい汗っかきで、顔の汗すっごくて汗が目に入ったりとかするんで、バンダナをつけようと思ったのがきっかけ で、これ富士山の柄なんですけど、ちょっと日本人っぽく富士山で、他にもトンボとかジムニーの柄とかもあるんですけど、アーチェリーするときはずっと夏場はこれつけて試合とか練習とかすると思います。ぜひ皆さんやってみてください。7個目はこちら、麦茶です。年がら年中麦茶飲んでます。365日、本当に夏は冷たい、めっちゃ冷たい麦茶飲んでるし、冬はお湯入れてあったかい麦茶飲んでるし、基本的にだから家でも麦茶ストックで置いてたりとか、試合だったらこの鶴瓶さんが書いてるペットボトルの麦茶、多分コンビニとかで売ってると思うんですけど、それ絶対買いますし、ちっちゃい頃からずっと麦茶ですね。そのおかげで他のお茶あんまり飲めないです。8個目はこちら、
スマートフォンです。中学2年生の冬ぐらいからスマホを持ち出して、ずっと iPhone ずっと使ってて、今は12 Pro かな。連絡とか写真も撮りますし、うん、ゲームとか Twitter とかインスタとか TikTok とか、多分これがないと今生活できないってほどではないですけど、必需品になってます今自分の中では。去年行ったワールドカップでパリ行った時に、あのエッフェル塔に行ったんですけど、その時のエッフェル塔の写真です。9個目はこちら、見えます？ぬいぐるみなんですけど、これ結構大きいんですよ本当に。中学か高校の時に親に買ってもらって、ずっと持ってます。ずっと持ち歩いてますね。これこっち来る時もこれはしないですけど持ち歩いてるっていうか家にずっといる。可愛いですよ、クラフトホリックっていう。なんかシゲゾー、あの吉本新喜劇の芸人さんになんか似てる人がいるらしいんですけど、シゲゾーってあだ名つけられました。これ最後はこちら、ヘアスタイルです。結構中から後ろまで刈り上げてるんですけど、中はずっと高校の時からやってたんですけど、後ろをやりだしたのは大学生2回生の冬ぐらいかな、多分から刈り上げ出して、ずっとトレンドマークじゃないですけど、なんかいろんな人に野田さん見たら刈り上げのイメージとか、なんかここ前髪をこっからこう上げてこっちに下ろしてるイメージとか、結構なんか髪型がすごい印象強く今なってて、やっぱりこの髪型は自分の中で試合前とかすっごいがっつり刈り上げていきますし、中も横も、まあ、あんまり刈り上げが好きじゃないって人もいるんですけど、自分は刈り上げ大好きです。いかがだったでしょうか、私の10エッセンシャルズ。また自分見かけたら、多分髪型でわかると思うんですけど、見かけたら声かけてください。ではまた次の機会に。